そのあたりはね。わーっと、あっと、これはイバルボ抜けたぞ、イバルボ、あっと、ただ流し込んだ、イバルボ決めきれない。誰ですか、小前ですか。戻ったのは小前ですね。ただトスからすると決めきれませんでした。いや、イバルボは今決めなきゃいけなかったです ね。これ鎌田から絶妙なパス振り切って、イバルボもほぼ1対1かわして、ただ小前もよく戻った、これ先生、イバルボの、まあ、強さですよね。ここやっぱかわして安全に打ちたかった、うん、まあ、今のね、かわすとこまでは良かったと思うんですけど、かわすという選択は、うん、ここは悪くないと思うんですけどね。悪くないけれども、ちょっとバランス崩したのもありますけどね、踏ん張りきれません。